はいどうも、はい、どうもリバーシブルです。よろしくお願いします。いや、あの皆さんもやったと思うんですけど、うん、あの謎謎って流行りませんでした？あー謎謎ね、うん、やってたやってた流行ってたな。小学校ぐらいの時にようやってたかな、うん、でね、あの謎謎を、うん、僕もう一度ね流行らせたいんですよ。25歳のあなたが。はい、あなた大変興味深いですね。はい、そうなんですよ。だからね、ここで謎謎ちょっとやってみませんか？はい、いいじゃないですか。25歳の我々がレベル高い謎謎っていうのをちょっとやってみましょうよ。持ってきましたから。お願いします。ではまずいきます。はい、第1問。はい。テレレテレレテレレ。パンはパンでも。おい待て。はい、待て。パンはパンでも。はい、お前それフライパンのやつやん。いやいやいや、お前レベル低いわ。お前25歳の我々がやっていいレベルちゃうわ。小学生でもやってへんぞそれ。いや、あの問題は最後まで聞いてください。で、あと我々27歳やし。27でしたね。余計あかんわ。いやいや、問題は最後まで聞いてください。あ、そう、途中で聞かないで。違うんかな。はい、はい、では第1問、うん、テレレテレレテレレ。パンはパンでも、うん、毛が生えているパンってなんだ。おお、毛。はい、毛が生えている。毛は僕生えてないんですけど。はい、取ってましたね。え、難しいな。3、2、1、はい、ダメ。いたいたいた。え、わからん。え、何、毛が生えてるパン。はい、え、わからん。正解教えて。正解は、うん、カピバラでした。カピバラ。はい、なんで。いや、カピバラの見た目そのものじゃないですか。え、あのパンのような見た目に毛が生えてるじゃないですか。なんでやねんお前、カピバラがパンに見えてんの。お前パンです。ジャムおじさんでもあんなパン焼かへんぞ。カピバラはどう見ても柔らかめのたわしの見た目やろか、お前。あ、お前全然、うわ、レベル低いわ。じゃあ全然低いわレベル。あの、まだまだあります。まだあります。2問目あんの？2問目もあります。こっちの方がいいです。あ、ほんま？はい、あ、じゃあちょうだい。じゃあいきます、はい、第2問、はい、テレレテレレテレレ。乾燥したお花、これなんだ。乾燥したお花。はい、フラワー。乾燥したお花、はい、フラワーだよね。はい、砂漠。砂漠。3、2、1。はい、ダメー。強い。じゃあさっきから謎謎不正解の時の罰が強いわ。ビンタやったり突き飛ばしたりで。何、乾燥したお花、わからん。じゃあ正解なんな、はい、じゃあ正解発表します。お願いします。正解は、はい、カピバラでした。あー、そういうことね。あ、来ました。カピカピね、乾燥カピカピ、はい、でお花がバラの花ってことね。そうなんですよ。でカピバラ、うわー、これはやられたわ。またね、カピバラはちょうど本当にバラの香りしますからね、うんうん、なんでやねんお前、どこがバラの香りやねん。お前の嗅覚お花畑か。ルームフレグランスここにつけてるんですか。カピバラなんかゴリゴリの動物全種するやんけ。おう、いやでも惜しいわお前。カピカピは良かったよね。カピバラ冬の時期になったら肌乾燥したりとかするからな。惜しいわ、カピカピのワードは俺に刺さってたんやけどな。あ、そうですか。いやでも惜しいわ、バラの香りはせんからな。徐々に良くなってきてるんで第3問いっていいですか。まだあんの。まだあります。あ、そうなの。はい、どうぞ。ではいきます、はい、第3問、はい、テレレテレレ。ちょ待って待って、さっきからそれなんなん、テレレテレレって。だいたいあのマクドナルドのポテト上がる時のアラーム、はい、問題の後に出さへんから。だいたいね、問題テレンとか、テレン問題テレテレとかやから。テレレも、テレ、違う、ポテト上げるな。急にポテト上げ出す、謎謎の前に謎のことすんなお前。謎が深まるやろ。もうちゃんとしてくれ。わかりました。アラームいらんから。わかりました。じゃあ気を取り直して、はい、第3問、はい、瞬間時速50キロで走るたわし、うん、これなんだ。瞬間時速50キロで走るたわし、はい、瞬間、難しいな。3、2、1。はい、ダメー。痛い、強いです。流行らへんぞお前、こんなんしたらなぞなぞ。痛いもん、この門で出される側が。これ何、瞬間時速50キロで走るたわし。正解教えて。はい、はい、正解はカピバラでした。やろうな、やろうな、カピバラやろうな、はい、なんでカピバラやねん。いや、カピバラは天敵から逃げるときに瞬間時速50キロの速さで走るんですよ、う
嘘やろ。いやこれはねマジマジ、これはマジ、あのおっとりしたカピバラがマジです。へえ、ねえ、うん、ほんとね、ちょうど見た目もカピバラたわしみたいな見た目してます。なんでやねんお前、序盤に俺が言ったこと採用してるやんけ、たわしみたいって言ったの。お前自分あれやで、パンみたいって言ってたで。カピバラがパンはパンでも毛の生えてるパンなんだとか言ってたで。カピバラがパン、もう完全に俺のやつパクってね、自分ブレブレやん。なぞなぞ流行らんわこれは。もう絶対流行らない。テレレテレレテレレ、あ、漫才終了のアラームかな。いや漫才終了の時もなるんかい。萌えはどうもありがとうございました。